お疲れ様です。最初のミーティングができなかったんで、ちょっと、まとめると、監督会議行ってきて、LINE で送った通りです。1回戦、名護スポーツとやって、4回勝てば優勝か。優勝まで4回、ラウンド16から始まるので。うち、今、今年、公式戦まだ1回も勝ってないんで、天皇杯も初戦負けで、すごくこの、入り、初戦が大事っていうのは、痛感したと思うんで、天皇杯でね。全員、俺も含めて。それをいい糧にしないと、これがまた続くようであればリーグ戦にも響くし、ね、話にならないので、しっかり決勝のつもりで、今週いい準備をして迎えましょう。 OK ですか？対戦相手も決まって、もう日もないので、できること自分たちでしっかりコンディションを上げていくっていう部分をしっかりやっていい準備しましょう。じゃあ、ドルさん、はい、といつも言ってますけども、ケアの方も全力でやって、いいコンディションで日曜日に迎えましょう。はい、高田、お疲れ様です。本当にもうあと中分ミドルの木曜日だけが準備の日だと思うので、まあ、集まれる人間でしっかりと話をして日を迎えられるようにしましょう。じゃあしましょう。ショップ、時間もう過ぎてるのでカット下で着替えてください。荷物お願いします。調子どう？調子いつもいいよ。いつもいいよ。いい感じ。そうだね、しっかり動けてるんで、まあ試合に向けていい準備して。そうだね、名護スポーツ、ね、社会人の中でも強いチームだから、まあ1回戦からやれるっていうのはいい、なんだろうな、スイッチも入るだろうし、チームとして、まあどっちにしろ戦ってったら、ね、決勝だろうが初戦だろうが戦わないといけない相手だから、県一を取るために、まあそのためにいい準備していくだけですね。まあでもトータルではまだ 100% には達してないかなって感じはするけど、徐々にチームとして若手の選手たちもどんどん自分から発してる部分も多くなってきてるから、チームとしては非常にいいかなと。正直溜まってますね。まあこればっかりはもう仕事なので仕方ないというか、まあそこをうまくどれだけコントロールできるか、まあ30代になってるしね、そこも自分でケアしていくっていうのが大事だから、その辺はもう言い訳にはならないんで。まあ名護スポーツとはもうこれで自分でも4回目で、やっぱり毎年なんか当たってなんかバチバチなんか戦えてる、本当にいいライバルチームなんで、やっぱそこには勝って天皇杯初戦敗退してしまったんですけど、もうこの1回戦から波に乗ってそのまま優勝いけるように、この初戦を特に大事にして頑張っていきたいと思います。こっち天皇杯のコチンダ戦はやっぱ練習試合でも何度も何度も戦って、やっぱり勝って終わってた、まあ、その中でもやっぱ緩さが出てた試合だったので、まあ、名護スポーツにも今最近はやっぱ公式戦負けてはないけど、やっぱりその緩さを全部捨てて、やっぱり一戦一戦
どの相手でもやっぱサッカー何があるか分からないんで、しっかり勝てるように、まあ、全員で集中してアップからやっていきたいと思います。明桜の時もそうだったんだけど、まあ、湿気すごくて暑くなって、汗もすごい出て暑い中でっていうような選手権になると思うんで、しっかりこれ体慣らすこと、この最後の25分もしっかり走り切るっていうところやっていかないと、多分日曜日ガス欠になっちゃうと思うんで、それ意識してやっていきましょう。 OK、 しっかり2点返しましょう。はい、はい、もう日曜ゲームでもうそこに向けてね、チームの活動はないけど、個人個人でしっかりできること、頻度と過ごし方考えて、メンバー明日発表するので、もう決勝戦のつもりでねやっていきましょう。名古屋も必死に初戦当たってくると思うんで、調整できた部分できなかった部分で、今日の3本目も良かったわけじゃないけど、しっかり点ひっくり返したところはポジティブに捉えて、今はもう修正点がうんぬんとかって言ってもなかなか埋まるもんでもないんで、あんまりネガティブに考えすぎずに、できることをしっかり明日明後日、取り組んで日曜迎えましょう。いい顔で日曜朝会えるように、しっかりいい準備してください。しましょう。しゃっしゃっ。4-0 で勝ち切れたのもすごく良かったと思います。全体で戦って、相手が、ね、結構判断ミスって繋いでくるんだけど、うちはしっかり裏に入れてしっかり走ったの
勝利につながったのかなと思います。まだ1本勝っただけなんで満足しないで次に行きます。はい、タカ、お疲れ様です。今日本当に勝ったことは、まあ、すごい安心したというか、いやその反面、まあ、キイチさんが言ってたみたいにこのまま勝ち進めるかというとなんかあんまりそういう感じがしないので、まあ、自分自身のプレーも含めて、まあ、言ってたあのチームでしっかりこう勝ち上がれるようにあのお互いで切磋琢磨できればなと思いますので、はい、あの動画共有してくれると思うのでしっかり見て見返して次に行かせればなと思います。以上です。じゃあ、はい、お疲れ様でした。まずは一勝でトーナメントなんでしっかり気抜かずにコンディションの調整、能があると思います。火曜日また、いつも通り9時に、トゥガで、集合しましょう。しましょう。あ、お疲れ様です。あれ、行きます I found a way of life because the best best can't go anywhere. The feeling's been a chance forever because the madness can't go anywhere. I found a way of life because the best best can't go anywhere. The feeling's been a chance forever because the madness can't go anywhere.